女性の健康と美を追求するバランス工房岡林です。産後にお痛みでお悩みではありませんか？約95% 以上の方がですね、よくなられておりますので、まずはご安心いただければと思います。詳しくはですね、ホームページ、こちらの画像をクリックいただけますとご覧いただけます。もしご質問とかご相談などございましたら、お気軽にどんな些細なことであっても構いません。ご連絡いただければと思います。こちらからご相談いただけます。